始まってます？始まってるよ。皆さんこんにちは。なんだっけ、伝説資材卸の栗田電機です。なんだっけ。今日はショールームから飛び出して全日空ホテルに来ています。はい、今日どんなイベントがあったんですか。今日は65周年迎えますので、栗田電機がそれの式典をさせていただきました。で、今は終わってちょっと社員がご飯を食べております。そうね、はい、みんな食べる暇もないぐらい。そうですね、忙しかって、でもたくさんの方に来ていただいたので本当ありがとうございました。ぜひ今後も頑張りますので、栗田電機をどうぞよろしくお願いいたします。ありがとうございました。